本日は DaVinci Resolve 17のダウンロードの仕方を解説したいと思います。まず、ブラウザのページに DaVinci Resolve、すぐ出てきますね。こちらで計算しますと、ブラックマジックデザイン社のホームページが出てきますので、こちらのホームページを開けます。そうすると、このようなですね、画面出てきますので、ちょっと下にスクロールします。そうすると、今すぐダウンロード。こちらクリックしてください。そうしますと、DaVinci Resolve 17、あるいは DaVinci Resolve Studio 17とか、いろいろこう出てきますので、今回はこちらの DaVinci Resolve 17の方をダウンロードします。ご自身の使っている OS に合うものをダウンロードしてください。で、この2つの違い何かっていうことなんですけれども、こちら無料版、こちら有料版です。無料版でほとんどの機能が使えますので、まずは編集を始めてみようと思う方は無料版をダウンロードすることをお勧めいたします。私 Windows ですので Windows を押しますと、このように個人情報を登録する欄が出てきます。ここでですね、個人情報を登録するということになるんですが、ソフトウェアアップデート、あるいはその新商品の販促などがメールで送られてくるというものになっているようです。電話番号も必須なんですけど、私今のところ電話番号で電話かかってきたことはございません。こちら、個人情報を入れてですね、登録ダウンロードを押すとダウンロードできるようになります。詳しくは、ブラックマジックデザイン社のプライバシー規約をご覧ください。